本当に大変でございましたけども、本日は茅ヶ崎サザン芸術花火2019をご開催いただきまして、関係各位の皆様、そしてお越しくださった皆様、そして茅ヶ崎市の皆様、誠にありがとうございます。メンバー一同、サザンのメンバー一同感謝しております。昨年ね、私も拝見させていただいたんですけども、自分が作った曲にこうシンクロさせて、あんなすごい量の綺麗な花火が、派手に躍動する、もうあの世界に大変魅了されまして、大変、感銘を受けました。見に来ながらもですね、少しでも、自分のこれふるさとでございますから、こう私は何もしてないんですけども、そういう思いでございます。さて、間もなく花火が打ち上がるそうでございます。今何時？間もなく打ち上がるはずでございます。今何時？もうそんな時間だもん、今。そう。わかりました。まずいんじゃない？もうそろそろ、そう。ケツからしてね。では、不詳私の合図で、始めさせていただきたいと思います。それでは皆さん盛り上がってますか？その感じよ。今何時？パラパラですけど被災地の皆様も早く復興して元気になってください。それでは花火大会開演です。たまよ星が流れるように夢の未来 Space goes round 友よ forever young みんな頑張ってそう果てしないそんな海の青さに
息が止まったままのあの日のマイホームタウン二度と戻れぬふるさと You rewrite the face of frown Tomorrow forever みんな You're the one is wrong
強いふりあの人がさんの立ちの磯場屋のテレビが映してた知られた人生で生まれて初めて割り箸の捨てが震えてた君に惚れちゃったよ立場があるから口に出せないけど酒屋の小部屋で酔ったふりしてさ足が触れたのはわざとだよ
最高だぞー